王立魔法学園へようこそ。いつもお世話になっております。長い社会人生活で身についた対応を私が取ると、学園長におかれましてもご機嫌麗しゅう。このように私の動作は全て上流階級のレディーにふさわしい所作へ自動的に変換されるのである。グレイスお嬢様。馬から落ちて頭を打った弾みで私は思い出した。なんで52歳の公務員である私富田林健三郎の転生先が乙女ゲーム世界の公爵令嬢なのか。 이 아리따운 아가씨는 자기도 모르게 판도라의 상자를 열고 만 것입니다. 카카시로도 살았고 냥코 센세로도 살았던 이 아재는 이번에는 악역 영예로 전생하고 만 것이죠. お嬢様、お着替えをお持ちしました。ありがとうジョゼット。 메이드에게 평범하게 말을 걸었지만 놀라고 마는데 알고 보니 엄청 깐깐한 분이셨던 것. 身分をわきまえなさい。 온 집안이 오타쿠였던 아재 시절 딸이 하는 오토메 게임을 구경했던 적이 있었죠. この縦ロールのお嬢さんは主人公の前に立ちはだかってめっちゃ邪魔してくる子。悪役令嬢ってキャラだよ。今の私は悪役令嬢グレイス・オーベルヌ。希望に満ちた顔で校門をくぐる次の瞬間、 이 아이는 누가 봐도 평민 히로인. 게임 스토리대로라면 그레이스의 막말로 입학 첫날부터 울어야 하지만 そこのあなた、お待ちなさい。平民の身分でありながらここの入試を首席で合格なさったそうですわね。貴族の生まれでなければ入れない場所、分かっていてここにいるということは、さぞかし見識のある親御さんに大切に育てられたのでしょうね。 순간 나온 아빠 모먼트. 貴族の方にそんなことを言っていただけるなんて。 다른 의미로 눈물을 흘리는 히로인. 場所を変えますわよ。 사람들 시선을 피해 둘이서만 대화를 나누고 있는데요. さあ、涙を拭いて。その顔では入学式に出られませんことよ。グレイスかい。入学式の日にもう誰かを泣かせているのかい。 그러다 나타난 왕자님. 私、この方と今お友達になったばかりですのよ。はじめまして。私はアンナ・ドールと申します。新入生の平民の出身ながら入試成績トップで合格した子だね。おめでとう。それじゃあ入学式に遅れないようにね。 원래 이 장면은 이 둘만 있어야 하는 건데 フラグは立ったか。私のことを友達と紹介していただいてとっても嬉しかったです。 아무래도 잘못된 것 같은데 수업 시간. ここまではゲームの冒頭で見た通りだな。すごいですグレイス様。はしゃぐのはご自分のお部屋へ帰ってからになさいます。今のはちょっと悪役っぽくできたかな。グレイス様ってなんて優しい方なんだろう。 진짜 잘못된 것 같은데 なんて真剣な表情。これは実際の授業が始まった時のことを思い描いていらっしゃるのね。 사실 그동안 노안이어서 잘 안 보였던 시야가 너무 잘 보여서 즐기고 있던 것. なんて向上心。私も見習わなくちゃ。 그렇게 수업이 끝나고 식당으로 들어온 두 사람. バイキングか、豪華だな。ビュッフェスタイルなのね。 갑자기 소란이 일어났는데 귀한 자제분들께서 직접 식판을 들 수 없다고 난리를 피우고 있는 거죠. あれでは悪役令嬢というよりただのダダっ子だな。この公爵令嬢グレイス・オーベルヌが取るべき態度ではありませんわね。 그때 모범적으로 직접 식사를 챙기는 그레이스. さすが公爵家のご令嬢はわきまえていらっしゃるようですね。残さず食べる。ごちそうさま。大将、美味しかったよ。器はこちらへお下げしてよろしいのかしら。シェフにお伝え願いますかしら。とても良いお味でしたと。 이 아재 이 세계 생활 잘 할 것 같은 느낌? 잘하네. 학생회에 방문한 그레이스와 안나. ここが我が学園の生徒会室。彼は保安部部長オーギュスト・リオン、副会長リシャール・ベルソ、書記ピエール・ジェモン。今いるのは皆2年生だ。他のメンバーも今度紹介するよ。 안나의 공략 상대들의 모임이죠. 그리고 그것을 방해하는 것이 게임 속 그레이스 역할인데 2人に我が生徒会に加入してもらいたい。平民の私なんかが生徒会に入っていいものなんですか。グレイス、君はどう思う？アンナさんは平民ですが入試成績はトップ。それだけ高い能力をお持ちであることの証左ですので、生徒会メンバーにぜひ欲しい。こいつは驚いたなグレイス。お前さんなら絶対学園の伝統を汚す行いですわ。
とか言い出すと思ったんだが 자신도 모르게 아주 객관적으로 판단해 버렸습니다. 友達と言ってくださったのは本心なのですねみたいな目で見るんじゃない 다시 맘먹고 악역영에 모두 온. 우선 이미지 트레이닝을 해보고 貴族社会のマナーや礼儀作法覚えなければならないことが山のようにありましてよそれらを皆私が徹底的に教えて差し上げますわ 배경이 달라졌는데요. 私生徒会で一生懸命頑張ります 호감도 또 상승. 여기도 함께 상승. それじゃあ来週から君たちは生徒会のメンバーだ 오늘 수업은 마법 실기 연습. 마법진을 펼쳐서 고대 문자를 쓰면 되는 것인데 현재 쓰이지 않고 사용해온 역사가 있는 언어면 가능하다는 말에 한자를 써보는데요. 마법이 이렇게 쉬운 것이었다니. 現れよ魔法陣さすがアンナ魔法陣の輝きが違うち俺だって家庭教師について魔法陣の勉強をしてきたんだ 질투에 눈이 먼 똥멍청이 하나가 골렘을 소환해 버렸는데 너무 놀라서 굳어버린 안나의 마법진을 빌리는 그레이스. 바로 정지. 止まったすごい意外とこの世界は判定がルーズなんだな通じたからよし 메이드가 실수로 떨어뜨린 주전자를 고치러 어딘가로 가는 그레이스. これもしかしたらバルツ親方なら直せるかと思って親方さんなのです？バルツ親方はドワーフで我が公爵家お抱えの職人さんよいかが親方直せますかしらお嬢さんそいつは質問が違うないつまでに治る答えは30そうね失言でしたわ直すところを見てもいいかしら邪魔はしませんわ好きにしなさい 고치는 장면을 옆에서 흥미롭게 지켜보는데요. すごいのですありがとう親方とてもいい仕事でしたわお嬢さんが来るのも久しぶりなんでねちょいと気合が入っちまったのさ小さい頃のグレイスはこの工房や庭師の仕事を眺めるのが好きな子供だったけれど淑女教育を受けるようになってから自分にも他人にも厳しく悪役令上グレイスの形が出来上がっていったのだ 그레이스는 생각보다 나쁜 사람은 아니었던 듯. そろそろ戻らないとまた遊びに来てもいいかしらここはあんたのお屋敷の庭だ好きな時に来なさりゃいい 며칠 뒤 도안을 들고 다시 찾아가는데요. 현생에서 자주 쓰던 주판을 만들어 달라는 것이었죠. 학생의 예산 체크를 하고 있는 두 사람, 그리고 그 둘을 바라보며 마음속으로 평가를 하고 있는 왕자. 그레이스와 왕자는 약혼한 사이이지만 어디까지나 정략 결혼일 뿐 서로에게 호감이 있는 건 아니었죠. 私はこの国の王となるため生まれた身私の妻たる女性はそのために有用であること以上を望む必要はないグレイス様ちょっとよろしいですか？ 이때 그레이스에게 도움을 요청하는 안나. あれを持ってきていたのだったわ 나에겐 주판이 있지요. 으하하하. 東洋の計算機よ 탁탁 몇 번 두드리자 바로 틀린 것을 찾아냅니다. さすがグレイス様私も驚きだよ君は昔から数字は苦手だと公言していたはずなのにいつの間にそんなことを身につけたんだい 아니 이게 이렇게 심각하게 말할 일인가요? 당황한 그레이스는 대충 얼버무리는데 きっと苦手を克服するため人知れず努力を重ねたに違いない 왕자는 큰 오해를 하며 그레이스에 대한 평가가 급상승합니다. もしかして国家にとって有用すぎでは 이번에는 빨강이와 하늘이의 힘자랑 타임. 魔法で体を強化した格闘術を得意とするガーディアン家に伝わる秘伝の剣術を継承するソードマスターいやしかしこれは大した迫力だ 그저 감상 중인 아제이스. いやー打った打った今日のところは引き分けだなリシャール背中に虫がついているぞおい取ってくれよリシャール私も虫はちょっと無視したい 이것을 또 쿨하게 떼어주는 그레이스. ミヤマクワガタ全ての虫好き少年が憧れるスター昆虫とっとと潰しまってくれよそんなかわいそう&もったいないことできるわけないだろう 저도 어릴 때 잠자리 참 많이 잡고 다녔습니다. 으하하하. お断りいたします魔法陣 이 귀한 곤충을 자연으로 다시 돌려보내주는데 小さな虫でも一つの命 호감도 또 상승. なんだこの気持ちは
我が魔法学園の宝物庫には学園の偉大な先輩方から受け継いだ武器が保管されている。 그리고 이어지는 무기 덕후인 하늘이의 아재 개그 타임. この斧に葬られた敵はこう嘆くしかない。オーノー。これって親父ギャグですか？ 이런 이유로 평소에 말을 아낀다고 하는데 そしてこの宝物庫で私が最も好きなのが魔剣ガンガー、聖剣ラクシュミー、危険サラスバチ。中でもこの魔剣を手にする者は誰にも負けん。ならば 그런 그에게 만렙 아재력을 보여주는 그레이스. 悪党どもを一斉検挙するまで後には引けん。私の本能が告げている。これは本物だ。 흑 내가 졌다. 평소 안나에게 차갑게 대하는 보라돌이. 確か入試の成績は君が主席、僕よりも遅い。 마치 꼰대지라는 회사 상사 같은 느낌인데요. 풀이 죽어있는 안나에게 왕자 동생은 보라돌이의 사정을 설명해 줍니다. ベルはね、今は名門バランス家の跡取りだけど養子なんだ。生まれは辺境の没落貴族の三男坊。つまりアンナちゃん、君とよく似た境遇ってことなんだよね。つまり彼にとってアンナはライバル、負けたくない相手ということですわね。嫌っているように見えるということは彼がアンナを強く意識していることの証ですわ。私に考えがあります。 둘 사이에 변화를 줄 계획을 세우는 그레이스. 集計終わりました。今日はランベール様より早かったのね、アンナ。僕にはその妙な計算機がないんですから。私このそろばん予備にもう一つ持ってきておりますの。 라이벌 의식에 불을 지핀 건데요. いいこと、アンナ。まっすぐに目を見て説得すれば必ず通じるはず。ツンデレは大抵ちょろいからですわ。私はランベール様と一緒にこのそろばんで学園の役に立ちたいと思うんです。君がそこまで言うのなら。 참 쉽죠? リュカ殿下もご一緒にどうぞ。競う相手がいる方がランベール様もやる気がより出ますでしょう。 그레이스 덕분에 사이가 조금씩 가까워지는 세 사람. 사실 아제이스는 두 공략자와 안나와의 접점을 만들고 싶었던 건데 とりあえずアンナとフラグは立ったんじゃないかな。あれ、公約の手順を考えるのって悪役令嬢の役目じゃなくない？なくない？ 왕립학교에 입학한 지 한 달. その姿、ここに。 오늘은 입학 첫날 받은 알로 자신의 사형말을 소환하는 날입니다. アンナドールさんのビーストは種族はペガサス、属性は風。大切に育てていってください。ビーストってのはなんだ？ビーストは10魔。ビーストが生まれて相棒になると使える魔法の種類がぐんと増えるんだ。どんなビーストが相棒になるかによってその後のシナリオや攻略が大きく変わる。無事に召喚できましたわね。おめでとう、アンナ。これからアンナは風魔法を中心に学んでいくことになるのですね。風魔法は好きだから嬉しいです。 이때 등장한 왕자와 빨강이. 俺たちは見学に来ただけですよ。ビルシール殿下のビーストグリフォン、属性は風。オーギュスト様のビーストガルーダ、属性は火。どちらもレアな種族。 레어템 자랑하러 온 듯. それでは次の人、グレイス・オーベルヌ。 다음은 그레이스 순서. では卵をここに。契約者グレイス・オーベルヌが命じる。悪役令嬢である私のビーストにどんなものが生まれてきても誰も気にしないんだから気楽なものだ。やっぱり火属性だろう。やはり風属性が来るべきだろう。特化の運営を担う。 だから嬉しいけど。 아니요. 셋 다 자신과 상성이 맞길 누구보다 바라고 있는데요. 나타난 건 비스트가 아닌 둘의 인형. この声は 익숙한 목소리가 들리더니 손까지 등장합니다. 그리고 귀여운 빨간 용이 태어났는데요. グレイス・オーベルヌさんのビーストは種族は古代竜エンシェントドラゴン。マジかよ。そして属性は2つあります。 초레어템의 속성도 서로 대립하는 불과 물 두 가지나. さすがグレイス様ということでは。あれは昨日のこと。 게임하던 중 엄마로부터 전화가 걸려오는데요. お父さんが事故？検査の結果、脳に損傷は見受けられませんし、しかしなぜか意識が戻らないんです。このまま入院してもらって
明日から精密検査を始めましょう。でもまあ大怪我じゃなくてよかったよね。絶対大丈夫だよ。お父さんが助けた子供も無事だったって話だし。そうね。母さんもそう思う。 초긍정적인 모녀군요. 집에 돌아오니 게임이 켜진 상태였고 あれおかしいの。ちゃんと動かない。テレビのリモコンも効かない。これはアンナが初めてグレイスに絡まれるシーン。ん 아버지의 이름이 떡하니 적혀 있습니다. お父さんの意識はこのゲームの中に入ってるんだよ。なるほど、分かったわ。早っ。それじゃ現状の確認からね。 오타쿠 집안이라 그런지 바로 수긍하는 모녀. 일기 기능으로 지금까지 있었던 일들을 훑어보니 問題はどうしたらお父さんがここから帰ってくるか。やっぱりゲームをクリアする必要があるんじゃないかな。まずはシナリオを先に進めてみましょう。ひなこ。了解。お母さん。 밤새 게임을 진행해서 겨우 아버지의 시점까지 쫓아온 딸. グレイスがビーストを召喚します。手を貸しますか。これまでは決まったルートを進むだけだったのに。これってお父さんを手助けするかって聞いてるわけでしょ。だったら答えは一つ。グレイスとケンザブローの魔力からビーストを合成します。合成ってどうやって。手で直接行ってください。 TV 화면 속으로 들어가는 손. 레어템 등장에 학원장 할배까지 나왔는데요. 우선 마법을 보여주는데 水の魔法は使えるのかね。オリオン。 누구 부르는 거지? 너 부르는 거야 임마. 어느새 붙여진 이름? 그레이스에게만 보이는 상태창. 짜란, 파란색으로 변신. では水魔法と火魔法を同時に使うことは。その使い方が私には分かりません。なぜグレイス君のビーストだけ2つの属性が発現したのかということだが、君自身に何か心当たりは。ございます。 아니 설마 자신이 50대 아재라고 고백하는 것인가? 私の中にもう一人の誰かがこれまでの私とは異なる心が生まれたことを感じました。その2つの心がこのようなビーストを生み出したのやもしれません。新しい自分への成長ということだろうね。 오잉? 이야기가 이렇게 되나? 学期末に行う魔法模範演習。グレイス君には必ず出場し、そのビーストの力を皆に示してもらおう。 그렇게 마술쇼에 그레이스가 발탁되고 시간을 조금 앞당겨 오리온이 태어난 그때 집에서 모든 것을 보고 있던 엄마와 딸. ビーストの名前を私がつけるの。まあでもそういうシステムなら従うしかないか。 오리온의 이름은 딸의 작품이었습니다. オリオンは子供の頃大好きだったアニメ。お父さんならこの名前をつけたのは私だってことに気づいてくれるかも。このゲームの制作陣もあのアニメが好きだったのかな。欲しい。ああ、属性を水に変えたいのね。 물과 불 전환도 딸이 조종한 것이었죠. 아빠의 게임이 잘 진행되려면 딸의 조력이 필요하군요. なるほど。そこからのマジックエキシビションへの参加が確定と。攻略対象とアンナがお互い好感度を上げていく。これは本来そのためのイベントなんだけど、どう見てもその方向へは進みそうにない。 비스트에 대해 공부하러 도서관에 왔습니다. グレイス様。アンダ嬢。ピエール様、こんにちは。ごきげんよう、ピエール。 이 남자는 왕자의 비서씨인데 너무 성실해서 왕자가 종종 도망간다네요. 그래서 왕자를 찾으러 온 거였죠. 원래의 그레이스라면 다그쳤겠지만 人間というのは常に緊張し続けてはいられないものです。ですからこれはより良い仕事をするための息抜きの時間。なんという寛容さ。あなたが普段いかに殿下のために働いているかは皆よく知っています。過分なお言葉、身に余る光栄、より一層強くいたしました。 모범 연습에 대한 조언을 구하는 그레이스. もしよかったらピエール様のビーストのことを教えていただけませんか。我がビーストの名はホルックス、属性は水。 왕자의 바람 속성의 서포트로 딱이죠. グレイス様ももし私の力が必要となれば何なりとお申し付けください。あなたはいずれ殿下の奥方様になるお方。だけどそれはまだ気が早いですわね。それはどういう。なんだってグレイス。 위에서 몰래 듣고 있던 왕자 등장. 殿下、
やはりこちらにいらしたんですね。しまった。そういえばアンナのビーストも風属性。アンナに風魔法を教えてあげていただけませんか？そうすれば2人の親密度が上がって攻略も進展するはず。久しぶりに悪役令嬢らしく強引に押してみるか。この修練はあなたのためではありませんわ。私のサポートをするために、それにふさわしい魔法を身につけなさいませ。아래이게아닌데なんでこうなるの？ 선배들에게 모범 연습 대비 훈련을 받는 그레이스. ちょっと気になっているんですけど、何か大きな生き物の骨みたいなものが見えませんか？太古にモンスターを作ろうとして失敗したものだと言われている。この世界の科学ではそう解釈されているということか。まずアンナ、あの崖に向かって一丁魔法をぶっ放してみろ。つむじ風よ、岩をうがて。さすが主人公、魔力が高い。新入生にこれほどのものを見せられると。何の音？自信。この世界のモンスター？モンスターの失敗作じゃなくて骨の姿のモンスターだってことだ。あれはこの世界の迷信じゃなくてそういう世界観なのか。 저번부터 안나의 강한 마력이 몬스터를 끌어당기고 있죠. 君たちは学園に戻り応援を呼んできて。行きますわよ、アンナ。お二人ともご無事ですか？ 결국 못 돌아가고 남게 되는데 この魔法陣にはまだ強い魔力がある。2人の能力を引き出せる呪文を書き込んでやれれば。 선배들의 마법진을 빌리는 그레이스. お二人の本質を表す言葉ですわ。お二人のビーストが盾と剣の姿に。こいつはすごいぜグレイス。この恩義に報いるために変わらぬ忠誠を誓おう。いや、それ必要ないんだけど。 그렇게 또 그레이스의 호감도만 올라가 버렸습니다. 안뜰에서 마법 훈련을 하는 그레이스. 下級。つむじ風。私グレイス様のお役に立てそうでしょうか？ええ、もちろんよ。それではアンナは先に生徒会室に行っていてくださる？どうにかして私たちがお父さんのことを見てるって伝えられないかな。 그때 모르는 캐릭터들이 등장하고 アンナドールさんとご一緒に出場なされるとか。本来のシナリオでグレイスの取り巻きをしてるモブ令嬢の皆さんか。エーミーの娘であるアンナさんを強要されるのは 묘하게 안나를 까고 있는 세 여성분들. アンナドールさんと来たらグレイス様にうまく取り入って貴族の権力を利用してやっているなどと。お父さんはそんな話信じたりしないでよ。アンナはそんな子じゃ。私の勝手な操作がオリオンを動かした。おっしゃりたいことは分かりました。 이런 얘기에 전혀 동요하지 않는 아제이스. さすがお父さん。 그날 저녁 悪いことは言いませんわ。グレイス様のサポート役辞退なさいませ。 괴롭힘 당하는 안나와 그걸 듣고 있는 그레이스. 私たち先ほどグレイス様にお話を伺いましたけれど、エーミンの娘につきまとわれてお困りだと。お優しい方だから直接はおっしゃれないけれど、 그레이스가 하지도 않은 말까지 지어내는군요. 両親にこう言われました。あなたのことを悪く言う人がいると告げ口してくる人がいたら、その人はきっと別の人の前ではあなたのことを悪く言う人だから。やはりあんな見識あるご両親に育てられたのだな。それでは参りましょうか。グレイス様のご本心を確かめにです。 당황해서 말리는 세 여성분들. 私申し上げましたわよね。私の曖昧な物言いが皆様にあらぬ誤解をさせてしまった。オーベルヌ公爵家に連なる者として謝罪いたします。あえて自分の落ち度として場を収める。 역시 만렙 사회인은 스킬이 다르죠. これからも学園の仲間として仲良くしていただけると嬉しいですわ。 오랜만에 집을 찾아온 그레이스의 아빠. レオポルド・オーベルヌ公爵、この国の財務大臣。 아빠긴 한데 본체 아재보다 어립니다. グレイス、お前に土産があるんだ。 그레이스 선물로 목마요? 아빠 마음 잘 아니까. 覚えていてくださったのですね。来月のいとこのフランソワの誕生日にいい贈り物がないか。あなたまさか
この木馬を私へのお土産だと思ったの？まさか15歳の娘へのお土産に木馬を買ってくるなんてこと。さすが旦那様。 아빠 체면을 살려주죠. まあ私も娘の成長にはなかなかついていけなかったから 팽이치기 놀이를 하는 아빠를 발견하고 ずるいですわお父様。ご自分ばかりそんな楽しそうな遊びを。 그렇게 아빠와 팽이 놀이를 시작하는 그레이스. お父さんあんたは立派な父親だよ。グレイスなんでそんなにうまいんだ。しまった、つい本気でやっちまった。 드디어 마법 모범 연습날. 그레이스의 아빠도 보러 왔습니다. グレイス・オーベルヌ、そしてアンナ・ドール。ガーネット先生の生み出した3体のギニョール、あれを魔法で落とすということか。オリオン火球。シリウスおいで。つむじ風火炎旋風。一気に2体を捉えた。すごい。 3体とも撃ち落とした。まだ終わってはいませんよ。 1학년한테 너무 큰 실현 아닌가요? オリオン 불마법이 안 먹히고 水属性にチェンジ。了解お父さん。 선생님이 속성 변화 능력을 쓰려고 설계해 둔 거였죠. あなたの風魔法をあのギニョールに放ちなさい。今度は私がアンナをサポートする形になりますわね。お父さんは魔法の相性を利用してアンナの方を主役にしようとしてるわけだ。力を貸してシリウス。竜巻グレイス様。氷結大吹雪。 엘레강트로 마무리. いやいや大したものだ2人とも。お父様。君が噂の特待生だね。ええ、何せご覧の通りの魔法力ですもの。アンナ自身の努力の成果。なるほど。やるな我が娘。大したやつだぜ。さすがグレイス様。 또 모두의 호감도를 업시키고 말았습니다. 오늘은 학생의 친구들이 그레이슨에 놀러 왔습니다. アンナ、何も食べてないようですけど、どこか具合でも？初めて見るお菓子ばかりで食べ方がわからなくて。わかりますよ。グレイスちゃん教えてあげたらいいんじゃない？もうすぐ夏休みじゃない？グレイスちゃんがアンナちゃんをオーベルヌ家に招いて貴族の生活のあれこれを実地に教えてあげるってのはどう？あなたは近い将来この国で最も高い地位に加わることもありえますのよ。ということはつまり私にもう一方グレイス様にお仕えする宮殿女官になれると期待されているのでは？いつか来るその日のために。なんか噛み合ってないけど面白いからいっか。 레이드복을 입고 나타난 안나. 게임 시나리오와 전혀 다른 이야기가 시작된 건데요. オーベルヌ家に泊まりに来るという全く別のルートに分岐してる。マチルダ先輩、グレイス様の髪結いってマチルダ先輩にしかできないそうですね。一体どうやってあんな素敵な髪型に仕上げるんですか？オラの聖徳魔法を使ってんだ。オラの聖徳魔法は手に持ったものを熱くするってもんで、お湯が沸くよりは熱くなるけんど火がつくほどには熱くならね。そんで思いついたのがアイロン屋でした。そんである日ここの奥様に拾われたんだ。だどもオラにはどうしても気になることがあったんだ。オラにお嬢様のお串を整えさせていただけねですか？ 뜨겁게 했다 차갑게 했다 하면서 그레이스의 롤빵머리를 만들어줬던 거죠. ほらこの魔法を持って生まれてよかったなって思ってんですよ。 이렇게 원래 게임에는 없던 자세한 설정까지 나오고 この世界はゲームそのものじゃなくてゲームによく似たどこかに実在する異世界なんじゃないかな。ごきげんよう皆様。公爵家の見学ツアーはいかがでした？ 레이드복을 입어보고 싶었다는 그레이스. 아저씨 해보고 싶은 거 다 해보네. 我が公爵家の使用人たちを見てどう感じました？このお屋敷はお給金をいただいて働く仕事の場であり、若い使用人にとっては生きる術を知る学校でもあるということです。雇われた人たちは仕事を得て家族を養う、そうして成り立つ一つの小さな国のようだと私は感じました。素晴らしい答えですが、アンナ、あなたはいずれこちら側に来て多くの人を幸福にする人物におなりでしょう。私精一杯努力してたくさんの人のお役に立ちたいです。 그렇게 둘은 계속 다른 그림을 바라보고 있습니다. 학교 지하 보물창고로 가는 그레이스와 안나. 来たね二人とも。待てリュカ、それは。
갑자기 사라진 게임 남주들. この箱のようなものに皆様が吸い込まれたように見えました。箱？これってどう見てもあのパズル。この世界にキューブパズルはないのか。ひとまず誰か先生を呼びに行きましょう。なるほど、これは紛れもなく魔法ではこの奇妙な場所を作るそういう魔道具なのでしょうか。ひとまず一面揃えてみますわ。エルシール殿下、助かったよグレイス。これは古くから学園に伝わる試練の迷宮と呼ばれる魔道具だ。 그때 하늘에서 의문의 테이블이 떨어지고 何か字が書いてあります。そうは上は大水、下は大火事なり。どういう意味でしょうか。この世界には謎々の文化がないのか。オリオン水海、ヘイオリオン属性チェンジ火球、ヘイ上は大水、下は大火事、お風呂ですわ。 넌센스 퀴즈 실현이군요. グレイス様、出口が現れました。 문으로 나오자 다시 사라지는 왕자. 一つ試練を解くとリセットされるということでしょう。 문제는 이 아저씨 한두 면밖에 못 맞추는 것. とにかく一面揃えてみましょう。 이번엔 보라돌이가 나왔네요. これが次の試練ですわね。朝は4本足、昼は2本足、夜は3本足。古典的な謎かけだな。 안나와 보라돌이에게 기회를 주려는 그레이스. これは人間のことなのでは。さすが主人公。床に開いた穴が423、土魔法で石を操って穴を塞ぎ台座を作る。あとはこの石の上で4本足、2本足、3本足で立てば。ここは僕が担当します。答えは人間。クレイス様、次の部屋への扉が。これが夏休み中のイベントになってくるのか。試練を12問正解するか6面揃えればクリア。どうにかして早いうちに6面揃えて終了させる方法を見つけないと。 다음 시련은 비서와 함께 화로에 불 붙이기. 이 시련도 가볍게 클리어하고 이번엔 한 번에 2면 맞추기 성공. で次はどんな試練なんだ。で今のは龍華なのか。小屋の中にいるのは旅人である。旅人のマントを脱がせるのは寒風ではなく日差しであることを示せ。 일단 여행자를 집 밖으로 나오게 해야 하는데 私が何か歌いましょう。太鼓は家庭用リズムゲームでそれなりにやり込んだ。 아저씨가 선곡한 노래는 바로 은하철도 999. 회식 짬바 바로 나오죠. ノリノリで出てきたぞ旅人。よしマントを脱いだ。この試練もクリアですね。次の扉が現れました。これで一通り全員呼び出して一緒に試練をクリアしたわけですわね。どうにかして6面揃えさせる手助けができれば。そういえば小学生の頃、お父さんに6面揃えてもらおうとした時に。実はお父さんも全部は揃えられないんだ。一つずつ外していくとこういうパズルの芯が残る。中身こんな風になってるんだ。あ、そうだ。なんかこっちで操作できるっぽい。 큐브를 낚아채서 하나씩 뜯기 시작하는 오리온. アンナ、その部品を拾って。 과연 꼼수 방법이 통할까요? ズルは受け付けないようですわね。私にやらせてもらってもいいですか。私今なら6面揃えられる気がするんです。面の中央の色は動かない。つまり色の位置関係は変わらないから。 게임 주인공 버프로 전면 맞추기에 성공하는 안나. アンナがやってくれましたわ。これで生徒会のみんなからアンナへの好感度が上がったぞ。 그런데 또 모두가 그레이스를 보며 웃고 있죠. こんな大きな好感度アップエフェクト初めて見たな。 안나네 빵집에 찾아간 그레이스. おや、お客さん見ない顔だね。ごきげんようマダム。 앞에서 안나의 엄마와 마주치는데 巻いたパンの中の穴にチョコクリームを詰めてあるんだ。このパンはね、グレイスちゃん、あなたのことを聞いて思いついたんだよ。どうして私の名前を。アンナからの手紙であなたのことはよく知ってるよ。個人情報の漏洩はほどほどにするように言っておかなければ。それでこのチョココロネを発明なさったわけですわね。チョココロネって。いいね、その名前いただきだ。何事だい。広場の方からですわ。子供が風で飛ばされた洗濯物を取りに登って。
降りられなくなったらしい。 안나의 돌풍으로 일단 아이를 살리지만 내려오게 하기는 어렵다는데 二人で力を合わせればやれるわ。チョココロネよ。 안나가 회오리 바람을 만들고 그레이스가 물을 바람에 섞어서 초코 소라빵 모양 얼음 나선 완성. 미끄럼틀을 만들어준 거죠. お見事だぜアンナ。魔法の制御が以前より上達している。今あの子を助けられたのはここにおますグレイス・オーベルニ様のおかげなの。いや待って個人情報 아무래도 개인정보가 신경 쓰이는 21세기 아조씨. 학교에선 학원제를 개최하게 됩니다. 僕たち生徒会が学園祭でどんな出し物をするかもう決めたんだっけ。そろそろアンナに決めていただかないと皆様の顔がよく見える出し物がよろしいかもしれませんわね。それならお芝居なんかどうでしょうか。以前町のお祭りで見たお芝居なんですけど、ある国の王子様と平民の少年が魔法で互いの立場を入れ替えて、そこから起こる騒動のお話がありました。この世界にもそういう立場の取り替えがテーマのお話があるんだな。お芝居をするときには生徒会だけの縛りがあるんじゃなかったかな。あえてハンデを設けるっていう伝統があるんだって。 그 핸디캡은 바로 王子様役を女子が演じてお姫様役を男子が演じるということですか。 심지어 그레이스의 엄마가 정했던 규칙이라는데요. この縛りってゲームのシナリオにもあるの？もちろんあるよ。そのルールを作ったのが悪役令嬢の母親だった設定はなかったと思う。この世界はゲームによく似たどこか別の異世界なのかもしれないわね。正直まだわからないことだらけだけど 미모가 받쳐주는 남자들이 많으니 성별 전환으로 진행해 보기로 합니다. 극작을 맡아 열심히 연극을 준비 중인 안나. お芝居演劇って役者がただ演じるだけじゃなくてすごくたくさんのことをやらなきゃいけないものなんだって。書き方の本を読んでも実際やってみると全然進まなくて全然お役に立たないんです。あなたの言う通りよ。一人で全てやるなんてことは誰にもできませんわ。 안나를 데리고 연극부를 찾아가는 그레이스. 実は折り入ってご相談がありまして。つまり生徒会の公演に芝居のわかる人材を貸してほしいと。フランセット・メルキュール。はい部長お呼びでしょうか。本日はこのようなむさ苦しいところへわざわざどういったご用向きで。はあ生徒会の皆様がお芝居を。しかも今度の劇は男女逆転なのでますます頭が混乱して男女逆転とおっしゃった。粉骨最新覚悟完了。 거하게 풍겨오는 오타쿠의 향기. あの童話を舞台用に脚色するわけですね。少々お待ちを。ありました、これです。この台本は学園祭向けに要点をうまくまとめてありまして。ではその台本ちょっと読ませていただきましょう。なんだか配役とかセリフとかがぴったりで私たちが演じるのをずっとここで待っていたみたいですね。この脚本を書いたのはジャクリーヌ・オーベルヌ、私のお母様ですわ。 본격적으로 연극 준비에 들어가는데 평민 역할의 안나, 왕비의 메이드의 비서씨, 왕비 역할의 왕자, 왕자 역할의 그레이스, 엄마 역할의 하늘이, 요정 역할의 왕자 동생, 기사의 빨강이, 여왕의 동생의 브라도리가 캐스팅되었습니다. 다들 찰떡이죠? 今大急ぎで脚本の手直しをしている最中でして。頼りにしているよフランセット。なんとかグレイスの出番を減らしてもらわないといけないのだ。 왜냐하면 안나와 그레이스는 1인 2역을 해야 하는데 どうにかしてお母様のところへ帰らねば。 엘레강트 치트 때문에 평민 말투가 안 되는 문제가 있던 거죠. これはまずいぞ。解除の仕方がわからない。 그래서 수정을 맡겼는데 この脚本構成に一部の隙もなくシーンを削ると他のシーンと矛盾が生じ、そこをいじるとまた矛盾が。申し訳ありません、私めの力不足で。とはいえできないものはしょうがないよな。帰ったかグレイス。今母さんから手紙が届いてな。母さんが昔書いた脚本をお前たちが演じると聞いてもう大喜びでな。 부담 100배 받고 연습하기로 작정한 아제이스. 그렇게 학원제 당일이 찾아오고 来ちゃった。賑やかでみんな楽しそうですね。アンナ、グレイスちゃん、お母さん。マダム、ようこそ学園祭へ。 그때 그 관종이 또 골렘을 소환하고 決められた場所以外での魔法の実演は禁止ですわよ。知恵帰れ。お父様。 그레이스의 아빠도 와서 상황을 정리합니다. ともあれ私たちの上演までもう1時間もありませんわ。グレイス様、話どうぞ。ようやく来たな。
お二人さん。申し訳ありません。どうしてもうまく言えないセリフが多くて。ああ、平民の言葉を言えないことだね。 다들 눈치채고 있었군요. 過分なご配慮痛み入ります。グレイス様はもう貴族の口調で押し通せばいいのではないでしょうか。どうせ俺たち全員素人なんだ。はい、頼りにしていますわ。 따스운 사람들과 함께 연극을 시작 직전 2階席に公爵様のお隣にいるのはジャクリーヌ様なら僕さっきご挨拶したよ。それでその時にね、まあ後でいいや。生徒会による演劇王子と平民を開演いたします。働いても働いても暮らしは一向に楽にならない。きっとそのうちいいことだってあるさ。 안나가 멋지게 연기를 시작합니다. 門番よ、その少年を粗末に扱ってはならぬ。 왕자 역할이니 아직까지는 문제없는 그레이스. 妖精の魔法で2人の心を入れ替えちゃうよ。バラ吹雪。これはそこにいるのは私。それじゃオイラが王子様になっちまったってことですか。私が王子の姿になったということか。正解。ついでに僕の魔法で王子様の口調でしか喋れないようにしておいたんよ。なるほど。 나이스 애드리브. 사실 조금 전 만난 그레이스의 엄마가 주원해줬다고 하죠. つまり私のエレガントチートを知っている。さすがは僕らの娘だなあ、ジャクリーヌ。私が想像していたよりもずっとよくやってくれていますわ。 연극은 엄청난 찬사와 함께 마무리됩니다. お疲れ様です。お疲れ様。私こんな素敵なお芝居に参加できて嬉しい。あなたの力がなければこの劇は完成しませんでしたわ。アンナも先輩方も演劇部の皆様も本当にありがとうございました。この劇がこんなにもいいものになったのはグレイス様のおかげです。やはりミス・グレイスが要となってくれたからでしょ。私は何も大したことは。いや、今日のことをきっと私はずっと忘れませんわ。今日ぐらいはみんなの気持ちを素直に受け止めよう。お父様、お母様はどうしても外せない用事ができたと言って 대신 편지를 남겼다는데요. お芝居とても素晴らしかったわ。そしてあなたのそばに素敵な人たちがたくさんいることを嬉しく思います。いつでもあなたのことを思っています。母より。結局グレイスのお母さんには会えずじまいか。でこの後はゲームだとこの後高野菜、一番攻略したい相手と一緒に花火を見るためのイベントだね。でも現時点でアンナが一番一緒に花火を見たそうな相手は。すみません、グレイス様を見ませんでしたか。すまないアンナ。 안나의 공략을 위해 숨어있는 그레이스. ミプレイのゲーム攻略を完璧に推察してる。グレイスの姿がない。せめて高野菜の花火くらいのんびりと見ていただきたくて。よし、手分けして探そう。 모두가 그레이스를 찾기 위해 학교를 뛰어다니지만 결국 찾지 못하고 불꽃놀이를 보게 됩니다. この花火は一つの花火に赤と青の色が混じっている。一つの花火に二色の輝きが混じっているということは、一人で二属性の魔力を持つ君に手伝ってもらえてよかったよ。 결국 오늘도 안나의 호감도 상승을 위해 노력했지만 大したやつだぜ。器の大きなお方だ。さすがグレイス様。 그레이스의 호감도가 올라가 버린 해피엔딩. 私の悪役霊障ライフは始まったばかりですわ。